教皇よ、俺にはまだお前の精神を砕く法王幻魔剣がある。だが私にも同じく伝説の元老魔王剣がある。同じ精神を支配し砕く剣同士がぶつかった場合どうなるか知っていよう。そうだ、最悪の場合それは千日戦争、サウザンドウォーズとなり永久に決着はつかない。お互いに魔王剣も幻魔剣も使えぬということだな。つまり勝敗を決するのは肉体でしかないということだ。だがフェニックスよ、お前の宝翼転生は私には通じぬ。だが私には誰にも知られぬ技がある。それを今から見せてやるぞ。いわばここまで戦ったお前への褒美だ。さあ死の間際にしっかりと見届けろ、ジェミニ最大の剣。これはギャラクシアンエクスプロージョン。聞け、生き残ったゴールドセイントから増票に至るまでこのサンクチュアリにいる全ての者たちよ、アテナを擁してこのサンクチュアリに乗り込んできた5人のブロンズセイントどもは今全て片付けた。かつて教皇を殺したようにこのジェミニの佐賀がな。あの声は確かに佐賀。ついに正体をあらわにしたか。そうだ、私は13年前真の教皇を殺した。教皇が次期教皇としてアイオロスを指名し、真偽体において全て優れていたこの私を指名しなかったからだ。これは教皇の罪だ。間もなくアテナの命の火は燃え尽きる。そして私は世界の支配者となるのだ。無よ、どういうことなのだ。13年前の私が知っていた佐賀は心の清らかな神のような男だった。それがなぜあんな悪魔のような男に。そうだ、釈、それが奴の悲劇なんだ。君が見たように佐賀の真実はあくまでも正義。何？だがその全ては聖夜が明らかにするはずだ。我々はここを動くべきではない。なぜだ、ムー。裏切り者サガを倒すのはゴールドセイントの使命では。違う、これはアテナに課せられた試練なのだ。もし沙織さんがアテナなら、そして聖夜たちが真のアテナのセイントなら、彼女は決して死なないはずだ。もしサガごとき邪悪に倒されるようなら、所詮はアテナの器ではなかったということだ。もうアテナの名などいらぬ。これから地上の支配者として刻まれる名はこのサガ。ん？なんだ？まさか。バカな、五感のことごとくを破壊された聖夜が立ち上がるとは。その体でアテナ神殿へ行くつもりか。生かさぬ、ギャラクシアンエクスプロージョン。どうだ聖夜、跡形もなく消し飛んだろう。バカな、聖夜は無傷だ。一気だ、一気が最後の力を振り絞って俺の盾になってくれたのだ。これは聖夜の心の声。一気、ああ一気よ。思えば今まで何人の友が兄弟が倒れていったろう。俺をここまでたどり着かせるために、アテナの命を救うために。そうだ、俺は倒れてなんかいられないんだ。アテナの盾を取りに行かなければ全ては無になってしまう。